はい、じゃあお疲れ様です。乾杯。お疲れ様でした。炭火焼き食いますが。はい。まあただ炙っただけなんで。絶対うまいやつやん。柚子胡椒ありますんで。うわお、絶対美味しいやつやん。あ、うまい。いただきます。柚子胡椒つけないよ。柚子胡椒はいるよ。うまい。柚子胡椒最高。いや、そんな遠慮せんとガツッといけよお前。収まった。もう一回ファイヤー欲しいな。行くよ行くよ、もう一回。水が跳ねて。もう行かないっすよ。行かないか。もう行かへんのか。ついちゃったか。今何に着火したん？オリーブオイルです。パンにかけてくるの？パンに乗っけて食った方が絶対うまいっすよ。じゃあちょっ
キノコ落下。うんあうまいわいただきますうまい生ステでしょ。うん生ステ。うんいやうまいちょうど塚田さんが見切れました。ごめんごめん。生卵で作っていいんですか。いや味はちょっとわからんよ俺もまだ食ってない完成したの？はいうわうわお。うまっ。いいの？どうぞどうぞうまっ。うわお。これつけていいの？はいうん。どうっすかうまっ。うまいっすかうまいうまい。うんいやこれいい肉だわいやこの肉はすごいわ
久保いるな、やっぱ買おうかな。あ、貸してやろうか。ある。めっちゃ楽しそうっすね。わわわわ。もうちょいグラグラしてもええんやないのあんた。下じゃない。下か。もう一回ちょっと蓋閉め。湯気は出とるけど。どう？決していい肉じゃないんで、硬い。ああ、これこのグラグラを待ってたんですよ。ああ、いいじゃない。このグラグラを待ってたんですよ。喜びスパイスで食える感じ。そうやろ？この肉。とりあえずちょっと味見をしよう。あれ、メッティング開かない。いいことじゃない。いい音だね。これをね、明日も一日晴れですね。本当。はい。
サイズあるんですかそれ。